こんにちは、MGP トロントオフィスの純子です。今日はトロント交通機関について、軽くお話をします。トロント交通機関では、大きく2つありまして、TTC と Go トレイン、Go バスっていうのがあります。で、この TTC にはバス、地下鉄の電車、ストリートカーの3つがあります。でですね、この、どの交通機関を使っていただいてもいいんですけど、TTC は主にトロント市内のところを移動できます。で、Go トレイン、Go バスになると、ミシサガや、オタワ市まで、移動することが可能です。で、今日は、その TTC と Go トレイン、Go バスに乗るために、の支払い方法、なんて言うんでしたっけ、運賃で合ってます？運賃、ヨコさん、なんで運賃？運賃を、の一つをお話ししたいと思います。もちろん現金で支払うこともできます。で、現金で支払うこともできますし、あとは今主に使われているのがこのプレストカードです。これは、なんか日本でいうパスモや、スイカみたいに電子カードでして、事前にカードを入れてもらって、ピッと押して移動することができます。で、TTC というのは、区間関係なしに、料金が一律なので、乗る前に一回ピッて押していただいて、降りるときは、押さないでも大丈夫です。ただ、Go トレイン、Go バスになると、トロントから出ることもあるので、料金が変わってきます。距離によって。そうすると、乗るときに一回ピッ、降りるときにも一回ピッって押していただくのが違いです。はい。それでは、これから、プレストの買い方を一緒に行ってきましょう。はい。では、プレストの買い方というか、ロードの仕方をこれからしていきます。まず、このグリーンの細いマシンでロードしていきます。このグリーンのは、ちなみに、現金ではできません。クレジットカードかデビットカードでの購入のみになります。では、こういうふうに画面が見えますかね。出るので、どっちだっけ？こっち？あ、違う。これじゃない。こっちです。ロードファンド。こっちを押してもらって、で、好きな数をロードしていきます。では、20かな？いや、10で。で、はい、ここのペイを押していきます。で、レシートいるか。じゃあ、イエスで。そしたら、デジビットカードか、クレジットカードで、やってみます。これで、OK。テイクプレスト、カード、レシート。これで、ロードできました。レシートゲット。じゃん。はい、これが一つです。はい、では次この大きい黒いマシンでロードしていきます。これは現金でもロードが可能です。プレスト、インサートプレスト、これで大人なのでまたロードファンドかな。これで好きな数を押していきます。私はじゃあまた101枚プラスします。で、コンティニューで、これでキャッシュかデビットカードをクレジットカードで、今キャッシュで、で10なので10をここに投入します。プレストカード、
49.11。ああ、またレシートが取れなかった。ああ、本当だ。